いやもうそんなとこから雑にっていうかまあね。うん。これも後で塗り直しましょう。次の日になりました。変成シリコン変色してます。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。山間チャンネルでは調査撮影依頼大募集でございます。探偵依頼、車両紹介、ラーメン紹介、街中調査、コラボ企画などいろいろ募集しています。よろしくお願いします。山間チャンネルオリジナルソングも聞いてね。ではこの辺で皆さんさよなら、バイバイ、ぴょん。